杉薬局プレゼンツ小野健翔のビビビ。皆さんこんばんは、小野健翔です。美と健康の両面からあなたの生活にビビビッと刺激を与えるラジオ番組、今回も始まりました。はい、ということで5月17日ですね。だいぶ5月も中旬ですか。だいぶというか中旬ですねっていう話にはなってくるんですけども、もう日中はね本当に暑くなってきたから結構半袖で過ごしちゃったりもするんですけど、でもやっぱり夜はまだ寒いなっていう印象がねあるかなっていう感じで、なんか一回その本当どうしようもなく暑いなと思って、あのサンダルと T シャツで出かけたんですよ。そしたら夜寒すぎて震えながら帰ったのでね、ここの辺そのまあ寒暖差ちょっと激しいですから今の季節は。なので皆さんもね、あの服装とかあの体調管理ねしっかりしていただけたらなと思います。そしてまあ私事ですが、先週の日曜日終わりました。無事に、はい、舞台終わりました。そうです、舞台が終わりました無事に、はい、怪我もなくね、はい、まあ体の節々は痛いですけどもまあそれはもうまあ疲労というか、で別に怪我ではないので、はい、心配していただかなくて大丈夫ですというような、安心してくださいというような感じなんですけども、本当に無事に終わりまして、あの誰一人ね大きな怪我とかもなく終えれたことが、まあ、一番良かったかなと思います。はい、でまあ初日はね結構いろいろありましてね、開演時間がかなり遅れたりとかして、こう見ていただいている皆さんにはちょっとご迷惑というかおかけしたりということもありましたけども、なんとかね千秋楽まで終えられました。ありがとうございました。はい、でメールもね感想メールとかいただいておりますので、後でね紹介していきたいなと思います。はい、ということでそれでは最後までお付き合いよろしくお願いします。杉薬局プレゼンツ小野健翔のビビビ。この番組はもっと近くにずっと頼りに杉薬局の提供でお送りします。杉薬局プレゼンツ小野健翔のビビビ。改めまして小野健翔です。はい、ということでまずはちょっとした、近況トークなんですけども、まあ、先週1週間、ヘロヘロ級カンパニーの、第41回公演ですかね、で30周年記念公演悪魔の手まり歌というもの、舞台に出演させていただいておりました。声優のね関智一さんが座長で、でまあそうそうたる、声優の先輩大先輩の皆さんに囲まれながら、はい、舞台に立っておりました。僕はねシングルキャストだったので、まあ、1週間もみっちり全公演にね出させていただいて、いやー本当にね公演時間もね、3時間半という超長めの舞台というか大ボリュームな舞台で、はい、もうすごい一回一回で僕の役どころがかなりこうメンタル的に結構シビアなというか厳しい役で、だから肉体的にっていうよりはメンタル的に結構疲れたなーっていうような、はい、印象だったんですけども、まあ、最後はちょっとしたこう希望を持てるような、はい、終わり方ができたので、もう本当にやりごたえしかないというか、演じがいのある、役をね関さんに振ってもらえて、とても楽しく1週間過ごしさせていただきました。はい、なんですけどもね、いやーもう疲れたもう本当やりきった。最後のね挨拶でこうちょっと一言言わせていただいたんですけども、本当にねやりきりましたね。はい、もうちょっと短かったらちょっとこうもうちょっとやりたかったなとか、ちょっと短かったなって思うような気もするんですけど、本当にちょうどいいというか、うん、もうこれ以上はもういいですっていうぐらいな勢いでやれたので、もう本当にもう燃え尽きましたね。はい、完全燃焼でした。
まあ、見に来ていただいた皆さんも本当にありがとうございました。はい、ということで、はい、紹介していきたいと思います。ポーチャーさんからいただきましてありがとうございます。ケンショウさんこんばんは。こんばんは、ヘロキュー舞台お疲れ様でした。ありがとうございます。3回も、別の知人を、誘って感激しました。ありがとうございます。カナオさん、あ、僕が演じた役なんですけどね、カナオって言うんですけども、はい、カナオさんの心情を思うと辛すぎますが、強く幸せに生きてほしいです。皆さんの演技がすごすぎて涙なしでは見られませんでしたが、笑いあり涙あり歌ありの素晴らしい舞台でした。素敵な時間を本当にありがとうございました。ありがとうございます。はい、続きまして、あの時助けていただいた鶴ですさんからいただきました。ありがとうございます。ケンショウさんこんばんび。あれ新しいな。こんばんび。ケンショウさんが、ご出演されていた舞台悪魔の手まり歌感激させていただきました。皆さんの熱演がすごくて近代一の世界に引き込まれあっという間に終わってしまいました。舞台装置もすごくて目が足りませんでした。ケンショウさん本当にお疲れ様でした。ありがとうございます。はい、続きまして、パンナコッタさんからいただきましてありがとうございます。ケンショウさんこんばんは。こんばんは、ヘロキューの舞台悪魔の手まり歌見に行きました。原作を知らなかったのであらすじだけざっと見ていったのですが、そんな私でもとても楽しめてあっという間の3時間半でした。お休みもあまりなく稽古を頑張っているというお話もありましたが、本当に素晴らしい舞台でした。ここから少しはお休み取れそうですか。どうかゆっくり休んでくださいと。ありがとうございます。そうなんですよ。まあ本当、まあ、普段だったらね週1ぐらいではこう休みをもらえている状況で、今働いてるような感じなんですけども、やっぱり舞台が入るとそのまあ休みの日は、まあ、普段のねお仕事もあってなかなかやっぱ稽古に行ける時間って取れないんで、まあ、もう休みを返上して舞台の稽古に行ってたんですけども、それでもね僕ねその行けたの10回ぐらいかな、全部で稽古行けたの。はい、で本番だったんで結構やっぱ不安はすごかったですね。最初の方はもう本当そのセリフもバッて出てくるかっていう不安もあったし、そのなんかなん出とちりとか、うわもうこのシーンだみたいなことになっちゃうのが怖かったんで、もう最初の方はもう本当に気が抜けずにずっとやってましたね。もう最後の方はもうね台本とかも見ずにやれたんですけど、まあでも僕なんかよりも本当関さんがすごいですよ本当に。だって稽古場でほぼ1回ぐらいしか自分で立たずに演出やってたんですよ。で舞台の今回、まあ、毎回ねそう毎回大体そうなんです関さんって僕が出てるのを見てきた限りでは。でそれでもすごいじゃないですか。なのにその劇場にね大体3日2日前ぐらいに入って、まあ場当たりとかって言われるね、その実際に舞台上でこの位置でこの芝居するみたいなのを確認する時間があるんですけど、そこもずっととセリフ、自分のセリフを今覚えてるんですよ。それで本番やってるってすごくないですか。僕はねそんなのもう多分逃げちゃうやれなくて。いやだからそのメンタルとそのなんて言うんですか、その頭の使い方っていうのかな、なんかその記憶のスペースというか、ほんとすごいなって毎回感心するんですけども、まあ、そんな関さんにですね、その、まあ、終わったタイミングとか途中とかもそうなんですけど、なんか今日芝居良かったねとか、ケンちゃんの芝居僕好きなんだよねとか言ってこう言ってもらえて、それがやっぱ一番嬉しかったなって思いました。はい、なんかそうですね、関さんに芝居のこと褒められるのが一番嬉しいかもしんないっていうぐらい、うん、嬉しかったですね。またねなんかこう機会があったらでお願いされたらぜひとも協力ね、まあ、スケジュール的にちょっとどうしても厳しいっていう場合は絶対あるんですけど、まあ、できる限りなんか参加したいなっていう思いもありつつ、まあ、いつかはねその運水って僕がやってる劇団というかまあ演劇ユニットみたいなのがあるんですけど、そこでもね毎年やってるんですよ舞台を。はい、まあ小規模ではあるんですけどやってるんですけど、
まあ、そこに関さんをゲストで呼べるぐらい大きくしたいななんて思ったりしております。はい、楽屋はね、楽屋は僕はね、里拓さんの隣でした。はい、で里拓さんはやっぱストイックですよね。かなりあのプロテインを意識したというか、はい、プロテイン入りのヨーグルトも毎回食べてましたし、あとはブロッコリーとかサラダとか、かなりそのなんか肉体の なんていうんですかね、健康とかこう肉体改造とかなんかそういうのを意識したあの食生活をされてるなっていう印象がありました。うん、なんかすごい健康に気遣ってそうな、それこそ里拓さんいいじゃないですか。来週ゲスト大輔さん来ますけども、はい、ちょっと里拓さんにもね、なんかその健康だったりとかかなり意識してそうな食生活 を送られてたんで、ちょっとなんか聞いてみたいななんて思いました。はい、え、スイーツを自分で作るんですか里拓さん。そんな可愛い一面も持ってて体もバキバキで、おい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 、こりゃ負けちゃうな何が勝ち負けなのかは分かりませんけども、というね。はい、でもあの男楽屋でね、もうほんと大先輩、もそれこそあの流星さんだったりとか、あの辻さんとかもみんな、中さんとかね、関さんも桶谷さんもみんな同じ楽屋で、あのいろいろなんかいろんな話しながらね、あの楽屋盛り上がってましたね。はい、でちょっと前にキレートレモンと豆乳試したじゃないですか。あれからね、あのキレートレモンね、ちょっとハマっちゃってなんかね、目覚めるんですよ。その眠い時にいっぱいって飲むとめっちゃ酸っぱいから、それで目が覚めて、だ公演期間中結構毎日キレートレモン飲んでました。はい、キレートレモンなんかちょっと一個僕の中でのマストアイテムにもしかしたら食い込んでくる可能性はあるかもしれないなっていう、はい、ビタミン C 大事ですよね。はい、ということでね、はい、ありがとうございました。たくさんのメッセージもありがとうございます。引き続き皆さんからのメッセージお待ちしております。宛先はすべて小文字で sugi@joqr.net まで送ってください。それではここで一曲お届けしたいと思います。お聴きください。スミカでマジック。東京浜松町の文化放送から青汁を飲みながらお届け中、杉薬局プレゼンツ小野賢章のビビビ。続いてはこちらのコーナー、ビビトレ。筋トレを渋っている僕のためにスタジオ内でできる筋トレやストレッチメニューを実践していくコーナーです。今一番やりたくないはい、ということでですね、ボックスの中に、運動の負荷が異なる3つの種目が入っております。そこから1枚引いて出た種目を全力でチャレンジしていきます。ぜひですね、皆さん、お聞きの皆さんもお部屋でできる範囲でやってみていただけたらなと思います。ということで今回のメニューはですね、レベル1、膝抱えストレッチ。あ、もうこれをやりましょう。もうこれがいい。腰からお尻の筋肉をほぐし、腰痛を予防するストレッチ、続いてレベル2、サイドランジ。両サイドに足を踏み出し、太もものシェイプアップが期待できるトレーニングです。やばいよこれ、もう今足腰やばいんだから、もっとやばい。レベル3、マウンテンクライマー。足腰の強化と高い脂肪燃焼効果が期待できる運動。もういいって強化、さらに負荷かけるのやばいな。ということでね、この3つから、はい、まあ、頼むから本当に今日は1であってほしい。あー大事だぞこれ。うわーどうしよう、これだ。はあ、膝抱えストレッチきたー。よーし、よかった。よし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 。ですね、ヨガマットの上に寝転がって、寝転んで両膝を抱え込みます。そのままの姿勢で10数えます。一旦足を伸ばし、もう一度両膝を抱えて10数えましょう。うわー最高、よかったこれで。
マジレベル3とかだったら本当もうその後多分喋れない。じゃあやっていきましょうか。ああよかった。よし。よいしょ。よし。それでは。はい。もう寝ちゃうもんこれで。寝ちゃうやつ。いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。お尻伸びてるし、あの股関節がなんか痛いです。もう一回、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。お尻効いてますか？お尻効いてます。優しいね。優しい。いやこれで良かったです本当に。はい、まあちょっとラジオ的にはあんまり向いてないストレッチだったかもしれませんが、いやーこれで良かった。ああ、全然足いって。いやね、なぜ痛いかというとね、そのセットが結構そのあの高低差というか段差が、階段が結構あったりとか、あと劇場があのスペースゼロっていうね劇場でやったんですけど、結構階段いっぱい登らないと舞台まで行けなくて、楽屋が下の階にあるんですよっていう構造上をめっちゃ階段上り下りしたんですよ、その楽屋戻るためとかね。それでね、足腰すごい来ちゃってるんですよね。なのでこのストレッチで良かったです。あ、なんか X の方にあのストレッチしてる様子写真あげますのでチェックしていただけたらなと思います。渋い顔してますね。はい、ということでね、ここまでです。引き続きトレーニング頑張っていきます。以上ビビトレでした。杉薬局プレゼンツ小野健翔のビビビ。続いてはこちら、ビビビなサウナタイム。汗と一緒にいろんなものを流してリフレッシュさせてくれるサウナタイム。ここ文化放送に設置されたビビビのプライベートサウナで、皆さんの落ち込んだ気持ちを汗と一緒に流していきます。サウナ行きてラジオネームせいやさんからいただきました。ありがとうございます。健翔さんこんばんは。こんばんは。僕が最近落ち込んでしまったことは、新品の白スニーカーを履いて出かけた日。午前中はお気に入りの新品スニーカーを履いてテンション高めだったのですが、なんと午後からなかなかの大雨に、足元は濡れる上にさらに帰りの満員電車で靴を踏まれ、初日にしてだいぶ汚れてしまい落ち込んでしまいました。適度に汚れを落としながら大事に履いていこうと思います。わかる、わかるよ。でもさ、雨が降るって分かっててもさ、新品買ったらもう履きたいよね、その日に。というかもうすぐ履きたいじゃん。だしょうがないんだよ。だしそのスニーカーとかは特にそうだと思うんだけど、汚れちゃうよ。そう、でもちょっとさ汚れてる方がそのなんか結構味がね出てきたりとかするし、あ、なんかあいいじゃんって、あかっこいいじゃんってなるから、そのピカピカの新品もいいかもしれないけど、ちょっとその汚れがあのついてきた、なんかなんていうの、その相棒、相棒感、ヴィンテージ感を楽しんで、その変化でね楽しんでもらったらいいんじゃない。だって俺なんてもうあれだよ、あの白 T 結構高めのその白 T 買うんだけどさ、もうその日のうちにコーヒーとかあのラーメンの気をつけててもピッて飛ばしてってやるんだから、うん、そんなもんだよ。さあそろそろ出て水風呂浸かろっかな。よし
2セット目いこう。アスカ改めアシタカさんからいただきました。ケンショウさん聞いてください。何？私はあまり土日祝日関係ない仕事をしているので、この間の祝日も普通に仕事でした。ああ、僕もですね。夜遅くまで頑張って働きました。終電近くになってようやく帰れると帰路につき、乗り換え駅で降りたのですが、シャッターが閉まっていて入れず。ん？祝日ダイヤでとっくに終電過ぎていました。あー、なるほどね。乗り換え駅だったので会社にも戻れず、近くで一晩明かせそうなところもなさそうなので、5000円かけてタクシーで自宅まで帰りました。あー、痛いね。いやー、あるよね、なんかそういうその祝日系のやつ。休日ダイヤね、そうなんだよね。本数少なかったりねするんですよね。またラーメンの話していい？あのね、ちょっと前なんだけど、友達とあそこのラーメン行こうよっつって、あの俳優のね、あの赤澤智くんって、僕同い年で仲いいね俳優の友達がいるんだけど、その友達とさ、あそこのラーメンうまいからあそこ行こうよっつって行ったの。そしたら休みで、えっと思って、マジかよってなって調べたら、年に1日だけ休みだと。体育の日その日が体育の日だったっていう、そういうこともあるから、うん、合ってるかな、合ってんのかな合ってんのかな。いやでもね、お仕事お疲れ様です、本当にね。まあその祝日、あの土日祝日関係ないお仕事をされてるってことで、まあ僕も一緒だなと思ったんですけど、これのその利点は逆に平日休めるってことだと思うんですよ。だからみんなが働いてる時に俺は休んでるぜっていうね、あの優越感というか、はい、なんかそういうのをね味わいましょうよ。まあ俺はもう3月から休みなしだけどねさ、水風呂通過ろうサウナ行ってくれサウナ行こう。はい、ということでね、今回はここまで。引き続き皆さんの落ち込んだ出来事や失敗談など、サウナで聞かせてください。以上、ビビビなサウナタイムでした。さて、ここで杉薬局からのお知らせです。突然ですが皆さん、蚊やハエの対策ってどうされていますか？杉薬局ではワンプッシュするだけで蚊やハエを退治できるエッセレクトのオスダケベープを発売しています。このオスダケベープはたったワンプッシュで薬剤が素早く広がり、蚊やハエを素早く退治。薬剤が漂うことで後から入ってきた蚊にも効果があります。また床や壁についた薬剤が再び空間に漂うことで1日24時間その効果が持続します。外から残量が見えるクリアボトルを採用してたっぷり280回使用でき、誤噴射防止用のロックもついているのでお子さんがいるご家庭でも安心です。低刺激性で香りはフルーティフローラルと無香料の2種類。蚊やハエが増える季節、皆さんぜひエッセレクトのオスダケベープをお試しください。以上、杉薬局からのお知らせでした。お送りしてきました杉薬局プレゼンツ小野賢章のビビビ、そろそろお別れのお時間になってしまいました。番組ではメッセージをお待ちしています。宛先はすべて小文字で sugi@joqr.net まで送ってください。また番組公式 X も稼働中です。アカウントは @bibibi_agqr、 推奨ハッシュタグはハッシュタグビビビです。番組内で紹介した商品や僕の写真もアップされますので、ぜひフォロー&チェックお願いいたします。さらにこの番組は文化放送 A&G 公式 YouTube チャンネルにてアーカイブ配信もあります。毎週土曜17時に更新予定ですので、ぜひチェックお願いいたします。はい、ということでね、今回の放送なんですけども、まあ、99回目だったということで、いよいよ来週が放送100回になります。あっという間でしたね。はい、ありがとうございます。ゲスト小野大輔さんが来てくださいます。
どんな話になるのか楽しみですね。皆さんぜひ来週もね聞いてください。それではお別れのお時間です。この時間のお相手は小野賢章でした。ビビビ杉薬局プレゼンツ小野賢章のビビビ。この番組はもっと近くにずっと頼りに杉薬局の提供でお送りしました。